どうも、ベトナム在住のウキツです。今日はね、このスーパーカブ、前も紹介したんですけども、スーパーカブのエンジンをね、発電機にする部品っていうんですかね。これのね、紹介やっていきたいと思います。ちなみにね、今日も工事の音聞こえてます。さあ、今日もうるさくなっちゃうのかな。まあまあやっていきましょう。これね、なんせ多分元は株系のジェネレーターだと思うんですけども、こいつをね、ここでスーパー株のジェネレーターカバーに取り付けて、外側で、発電するという部品なんですね。で、つけるだけなんですけども、これ以前買った時にね、まあ配線がむき出しだったんで、このコンセントプラグっていうのかな、これをつけたんだけども、ちょっと位置が悪くってね、いろいろ使いにくかったんで、今回、こっちにね付け替えてちょっと長くしたいと思います。そんでね、実は今日の動画で一番紹介したかったのはこれなんですよね。ハンダ付き収縮チューブ、これね、私2回ぐらい動画で紹介したのかな。で、ただいろいろと失敗をしてですね、まあそこら辺のリベンジというか、やっとうまく使えるようになったんで、これをね使っていきたいと思います。私がね一番最初に紹介した時、こう配線があってね、これをこうやってよじったんですよ。ねじってここですよね。まあ少しこれがね出た状態でかぶせて熱して、これ中が溶けるのに案外まあ時間がかかるんですけども、溶けた瞬間にこの中のハンダがね、この出てる部分ですよね、突き破って、まあまあ熱い思いをしたんで、このやり方が間違えてたと。まあ、間違えてるかどうかよくわかんないんですけど、わかんないんですけどね。やっぱり今日も工事の音はするか。それでもう一個がね、前に2回目の時かな、1個目で失敗して2個目でそれなりに解けたんですけども、これ普通のライターですよね。こっちターボライターの方がね、解けがいい感じだったんですよ。この炎ですとね、なんかゆらゆらと外ばっかり焦げていくんですが、こっち使えばね、中がいい感じに溶けるのを発見したというか分かったんで、今回はねそこをお見せしていきたいと思います。まずはね、配線向き、どれくらい、多分ね、ちょっとでいいと思うんだな。こんな感じ？そんで、反対側だ。こっちはちょっと切っちゃおう。これさっきも言ったようにね、前はこうやってねじって熱い思いをしたんで、ここをね突き合わすだけでいいと思うんですよ。本当はねうまくこう中に入ってくれればいいんだけども、こんな感じですよね。そこがうまくいくかどうかは分かんないんだけど、とりあえず失敗を想定してね、収縮チューブ普通のやつも入れていきます。これは上からかぶせるやつで両方を入れちまう。うわ、抜く前にやるべきだな。それでこいつですよ。これがね多分入るサイズですね。だからこいつを2本、これはね、先に通しておくんです。
な感じかな。もうちょい切っちまうか。それでこれをつけるんだ。どっちから行く？でここをねこうするだけでいいと思うんですよ。ねじらない？少しだけねじりたいんだけどね。よいしょ、やめとこう。この合わさった状態、この状態でこのカバーをうまく、うわうわと引っかかるのかね、入れるんですよ。でターボライターを使えばシュッとね溶けたんだな。動画にしなかった時は、今日は知らないけど、映ってる？どうも角度が悪い。あれ今日は溶けんな。ビビってんだな。あ、いったいったいった。これも深追い厳禁なんだろうな。もうちょい行きたいな。もうちょい行きたいんだが、いや、やめとこう。今一つうまくいってないな。前にね、動画してない時にやったらね、シューっていい感じで溶けたんですよ。いや、部分的に溶けてるからやめとこう。今一ついい動画になりませんでしたね。とりあえず今炙ったの真ん中だけなんでね、周りも、収縮させていきます。いや、こんぐらいでやめとこう。さあ、もう一個はうまくいくかい？こっちも収縮チューブ、これを先に入れて、これだな。これって片方が細くってこっちが太いんでね、本当は多分入れてよじって戻すのが本来の姿な気もするんですけどね。なんせ前ね、それで熱い目見たんですよ、飛び出して。これもほどいちゃう。ほどいて、これでちょっと長いな、もうちょい切ろう。ね、さあこっちはうまくいくかい？何なんだろうな、何かの加減。うわうわ、線が外出る。うわ、広がっちゃうな。広がるよ。やっぱりねじるしかないのか。工事の音もうるさくなってきたし。いや、強引にはめちゃおう。ビビッとね。さあ、こっちはうまくいくかい？
思いっきりが大切なんだろうな、案外ね。で、今一つシュッと解けないんだよな。でも深追いはやめるべき。なんか煙出るからやめとこう。周り炙って終わり。これでいい？もうちょっと良くしたいんだけどな。普通のライターの方が良かったりして。変わらんか。まあでもね、中側で溶けてるんですよ。やっぱりもうちょい炙りたいな。どうよ。やめとこ。諦めます。で、一応ね、抜け防止とかいろんな意味でここをまた収縮チューブかぶせちゃうんですよ。いい動画にならなかったな。まあしょうがない。ターボライターだが弱いのか、こいつは。ガスがない。ちょっと普通のライターに変えます。よし。あ、ちなみにね、これ本当はつなぐ場所こうやって互い違いにした方がすっきりするんだけども、なんせ元の線が短すぎるんでね、今回はこれでいきます。いやー、いい動画にならなかったな。カメラを回さないと綺麗にいったのに。まあまあしょうがない。今日の本来のメインね、これの取り付けやっていきます。さあ気を取り直してね、本日のメインイベント、あ、ちなみにね、前回あの取り付け時にこれが邪魔してね、苦戦はしたんですが、ただもう一個問題はね、これあの折りたたみ式に変えてるんで、やっぱり干渉はするんじゃないのかな。どうだろう。これでここの中、14mm ですね。 14mm のこれナットが溶接してあるんで、こいつをねはめるんです。位置はどこよ。え、合ってない。ギリギリか。こいつが案外邪魔だったな、やっぱな。ノーマルのペダルだったらうまくいったんだろうけどね。OK でしょ。配線つなごう。今ね、
ここのクリアランスがなさすぎて苦労してたんですよ。準備完了しました。最後まだ繋いでないんだけどもね、これが電気安定器で念のため通したくって、それでね、この蛍光灯と発電するのにその電気を使ってね、扇風機を回してエンジンを冷やそうというね、本末転倒なシステムというかやり方、それとあとこの上にね扇風機、これともつないでるんで、これをね回せれたらまあまあ停電時にね、熱い思いをしないで済むという、まあそういう感じかな。とりあえず最後つないでエンジン始動させます。まず始動させるんだな。全部 OK やね。配線が引っかかりはしない、大丈夫だね。こっちを通そう。あ、通らないのか。150V ぐらいで、これをね、アイドリングが上げるんです。もうちょい、下の扇風機回って上もねちゃんと回ってるんですよ。どれぐらいのね余力があるかわかんないですけど、停電時に何かしら有効なんじゃないのかな。どうなんでしょうね。まあまあ止めちゃうかな。止まりました。これね長時間運転するとどうなるんだっていう問題はあるんですけども、まあまあとりあえず発電はできました。なんでね今日はここまでです。それではまた。